それでは1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、音信不通のお相手、あの人から連絡はいつ来ますかというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。まずはお互いの状況、お相手が今どんな風に考えて過ごしていらっしゃるのか、そしてなぜ今連絡をしないのかっていうところまで見ていこうと思います。はい、そしてこちらのラブオラクルからももらっていきます。タロットカード、そしてその他のカードすべて正位置採用です。こちらのオラクルカードからお相手の今の現在のお気持ちっていうところで1枚もらっていきます。はい、宇宙のカードですね。では、こちらのカードから見ていきましょう。これ今のお相手の状態なので、お相手は今、俯瞰して物事を見ている。少し距離を置いているような感じです。距離を置くことによって、よりベストな距離感だったりとか、お互いの仲だったり、そのあたりを見直しているような感じでしょうか。一歩引いて確かめているのかもしれません。今受け取ってはいる。なので全く無視しているとかではないと思うんですね。あなたのことをちゃんと見ているんだけれども、少し距離を置いて見ているとか、返信をするのも少し遅かったりとかするのかもしれません。一歩引いたところで自分たちの関係性を見つめているのかもしれない。そして自分の心をこれからどう開いていこうか、どう見せていこうかっていうところを深く考えているようなところでもあります。なんかね、もしかしたらね、そのお相手少し今ちょっと希望が自分自身の中で見出せていないとか、落ち込んでいるわけじゃないと思うんですけど、何かこう諦めそうになった過去があるとか、そういうようなことを感じます。はい、そしてこうやって見ていくとね、近い未来、カップの9が入ってるので、お相手から連絡来ると思います。この後連絡来るか来ないかっていうところもカード出そうと思ったんですが、カード出さなくても、ここウィッシュカードが入ってるので、お相手からの連絡はあると思います。でもそのお伝えすることすべてそのお聞きいただいて、お受け取りいただけるところをお受け取りください。あなたの方がコミュニケーション上手だし、コミュニケーション、特にメールや LINE のやり取りとかっていうのもすごく好きなんですよね。素早く返信するし、同じようなテンポ感で盛り上がっていきたい。そしてお相手との相性っていうのもお互いのいいところをどんどんと伸ばしていくような関係性なんですね。1+1 が2にも3にもなるような相性だから、勢いもあるし、お互い動くしっていうところで、どっちかが動かないってことはないんです。なのでそのあたりは相性いいんじゃないかなと思いますね。そしてあなたはコミュニケーション力も高いし、好奇心も旺盛、そして自由を好むような方、空気の流れも読むのも上手、行動力もあります。賢く立ち回るような方なので、うまくお相手とコミュニケーションを取っていきたいっていうふうに考えています。そして一方、お相手はこちらですね。お相手も行動的な方です。パッと決めてパッと動くようなタイプですね。情熱的で活発的な方、ポジティブ思考な方なんですね。そしてピンときたらすぐ動くぞとか、あとはお話も上手なんですよ。で、情熱を持って目の前のことに取り組んでいくような方だから、お二人とも相性いいし、動きもあるんですよね。なのにお相手が今ちょっと俯瞰して物事を見ているということは、
今一歩引いてあなたとの関係性を見直したい何かがあるっていうことなんだと思います。連絡をくれていないのは距離があるとか、物理的な距離とかね、あとそしてお相手が一歩引いて物事を捉えて考えているか。でも近未来は連絡は来るっていう風に入っています。そうですね、なんかね、その勢いがすごく感じるんですよ。なので音信不通で今見てるんですけど、すごく長い間連絡取れないとかそういうことはないんじゃないかなというふうに並びとして出てきています。今の連絡取れなくなっても何年とかじゃなくて、ちょっと空いているとか2、3日空いていたり1週間空いていたりとか、だけど毎日やり取りしていた方だとしたら2、3日空いてるだけでもあれどうしたのかなって不安になるだろうし、でそういう方が多いのかもしれません。なんかこう衝突し合ってしまって疎遠になっちゃったとかっていうよりは、今少し連絡取れなくて不安になってるのかなっていう感じで出てきています。はい、そしてそうですね、なんかね、お相手の方もそんなにね悪く考えていなくて、すごく前向きに考えてくださってるんですよね。そう。あんまりカリカリしないでね、早く返信してよとかって言わずに、落ち着いてゆっくりと対応していって、多分言ってくれると思うんですよね。聞いたら答えてくれると思うので、もしあなたが返信が遅い理由がわからなければ尋ねればいいし、その答えで納得いくいかないっていうのが違いがあるかもしれないんですが、まず聞いて落ち着いてね、ゆっくりと理解してっていう形でやっていかれるといいんじゃないかなと思います。はい、2人で気持ちを共有し合うことがいいでしょうっていうふうにアドバイスも入ってますし、ここでお相手が今なんで連絡来ないのかなっていうところと、そしてこちらですね、この課題として取り上げているところにバンドの9が入っています。いろいろとなんか対策しているところもあるんじゃないかなっていう風に出てくるんですよね。やっぱりこう少しこう一歩引いて見ていたりとか、ちょっと今忍耐が必要な時なんじゃないかなっていう風にお相手が捉えていたりっていうところもありますね。目の前の壁乗り越えていくために準備していることがあるとか、ただその何かじゃあ困難なことあるんですかって言ったら、今このカードからは出てきていないんですね。じゃあお相手の中で課題に感じていることって何ですかっていうことで1枚出していきます。はい、クロスのカードですね。物理的に離れていますかっていうのが出てきています。またはそうですね、ちょっと連絡が取れないっていう方だとしたらね、毎日連絡取り合っていてここ2、3日1週間とか連絡取れていないっていう方は、あまりさほど気にしないでくださいっていうことで入ってきていて、少しそわそわしたり不安に思うかもしれないんですけど、この方お仕事とかやることやったら片付けてあなたのところへ帰ってきますよっていうのが入ってきますね。はい、ここも少し物理的な距離だったり、俯瞰して物事を捉えているんだけど、それはより前向きな方法を取るためとか、前向きな関係性になっていくためにっていうことで、あくまでも今はすごく明るい気持ちでお相手捉えてくれてるから、これがあるから連絡したくないとかじゃなくて、この方の中で今片付けなきゃいけない問題っていうのがあって、問題というか、お仕事だったりちょっと出張行っていたりとか、そうですね、ご自身のことですね。あなたとの間で何かがあるじゃなくて、この方の中で一山乗り越えたら戻ってくるよとかっていう感じなので、一見ね大きな仕事やってきましたっていう風に言わないかもしれないんだけど、連絡来たらもう素直に喜んでいくといいんじゃないかなっていうのが出てきています。おかえりみたいな感じでね、出張お疲れ様とか、そんな感じでよく頑張ったねとか、何もお相手の方で大変なことあってとかって言わなくったとしても、あなたの方でいつもお疲れ様とかっていう声をかけてあげるとすごく喜ぶんじゃないかなと思います。ねぎらってほしいと。はい、このワンドの9のところも出していきましょう。蛇のカードですね。なるほどね。これは蛇っていうのは嫉妬とか心に絡みつくものっていうのを表しています。
心配しすぎなのかもしれません。心配しすぎだよっていう風に捉えるといいかも。今なかなか連絡来なくてとか、それがその1週間以内とかまだ2週間以内とかぐらいだと、そこまでね心配しなくてもいいよっていう風に捉えるといいと思います。でこれがもう1年も2年もずっと長い間連絡取れないし、未読スルーだしってブロックされてるしとかっていう方だとしたら、それはそのあなたの嫉妬するお気持ちが原因として入ってくる可能性があります。なんか心の中に今でもずっと絡みついていませんかって、お相手のことにずっと何年も連絡来ないことに対して気にしていて、そこから自分が動けなくなっていたり、前向きに捉えられなくなってしまっていたり、暗闇の中にまるで自分が放り投げられたような、何年もずっと待っているような、そんなお気持ちでいませんか？そのネガティブな思いが今強くなりすぎてしまっていて、もう一つのエネルギー体として今あなたのところから出ていますよっていうのがここで出てきています。エネルギーがちょっと多くなっていますねっていう風になっていますね。中には一部の方で、お相手にパートナーがいるってだから心配っていう方もいるかもしれません。ただね、でも2週間とかそれぐらい連絡取れない、いつもよりちょっと気持ち長めに連絡取れないなっていう方だとして、喧嘩とかの要因がなければ、単にこのお相手今乗り越えて片付けたら普通に連絡くれると思うし、この方のお気持ちが変わったとか、あなたを嫌いになったとか、そういうことではないので、そのようにお受け取りください。ただね、もう何年も経ってるんですっていう方に対してはどうかなと思います。ただね、連絡は来るでしょうっていうのがあるんですね。その時になんでずっと連絡くれなかったのっていうふうにお相手を問いたださないでくださいね、責めないでくださいねっていうのは入ってるので、このあたりはねゆるっと優しくいるといいのかなというのが出てきていました。はい、そしてでは連絡は来るっていうのが出てきたので、じゃあいつ来ますかっていうことで出していきましょう。具体的なナンバーをトランプからもらっていきます。離れていても寄り添ってくれていた、どんな関係性であってもどんな形であってもあなたのそばにいてくれた、そばというか心の距離が近かったんじゃないかなと思います。はい、具体的なナンバーをもらっていくのと、あとエンジェルアンサーから連絡来ますかってことでもらえるんですけど、もうでも来るよっていうのが出てるので、そこにプラスで何か一つ答えをくださいってことで、何かメッセージヒントになるようなことくださいってことでもらっていきます。瞑想しましょう。そして答えは出ます。はい、ゆっくりと落ち着いてねっていうことですよね。瞑想っていうのはマインドフルネスといって、今自分が目を閉じてゆっくりとリラックスします。で、深く深呼吸をして、過去のことや先のこととかを深く考えずに、今この瞬間のことだけを考えて、今日一日あったことでもいいです。過去こうだからとか、未来こうなるのと怖いとか、そういうことじゃなくて、今現在の自分の気持ちと通じること、つながることですね。はい、一日の流れだけじゃなくて、その目を閉じている瞬間とかリラックスしている瞬間の気持ちでもいいです。そして自分が何を今感じているのかとか、どういうことを考えているのかっていうことに耳を澄ませる、心を研ぎ澄ませていくことがこのマインドフルネス、瞑想っていうことになるので、これをぜひやって心をリラックスさせて落ち着かせていきましょう。はい、そうするともう答えが出ますよっておのずと出てきます。答えはもう出てきてると思うので、あとはゆっくりと身を任せて心を落ち着かせていきましょうっていうのが入っています。では具体的な数字をもらっていきましょう。11、すごく早いです。早い方だともう明日とかには来ると思います。とてもいいと思います。そうですね、11時間後とか1日後、割と早いです。そして遅くても11日後とかだと思います。
11っていうのが共通してナンバーが入ってくるので、11時かもしれないし、そうですね、11のつく日かもしれません。11っていうのを、ナンバーとして捉えてください。でも早いです。あなたが思っているより早いと思います。半年ぐらい連絡来ないかなって思っている方はすごく早くて1ヶ月とかそれぐらいで来ると思いますね。はい、とてもいいです。ウィッシュカードも入っています。では、このように入ってきましたので、最後にアドバイスもらっていこうかなと思います。またラブオラクルから、彼の気持ちが、好きなお相手の気持ちがね、彼女の気持ちが見えないっていう方もいるかもしれないですね。連絡どうしてくれないのとか、でもそれはそのお相手今ちょっと離れた場所にいるんじゃないんですかとか、この方の中で今やるべきことやってクリアにしてから来ますよとかね、そういうことを言ってるので、どこか気になるところありますか？でもすごく仲良くやっていくのが一番いいよっていう風にね、対策のところに出てきていて、2人でつながり合う喜びを感じてくださいっていうのがあるんですよね。そうですね。2人ともすごく賢い方なので、頭の回転も早いしね、お互いが何考えてるのかっていうのも察知することができると思います。顔の表情一つとか、あなたに至っては言葉の文章の端々でもう相手が何を考えてるのかとか、どうしたいのかとかまで読み取ることができる力を持っているかもしれません。今強化するといいところとして、やっぱりもし体の面で言うとするのであれば、胃腸のあたり、特に腸活とかでしょうか、食生活や、腸のマッサージをすることもいいでしょう。そうですね。もしね、体のことでどこかマッサージすること、瞑想の他に、お腹周りを温めるとか、そのあたりもいいと思います。ではラブオラクルからもう少し切ってもらっていきます。お相手何考えてるの？でも今の現状を考えてることってちょっと遠くからあなたのことを見てるよって、それは前向きなことをね届けたいからっていうのがあるんですよ。じゃあ私ってどういうことをしておけばいいっていうと、瞑想してねとか、そうね、柔らかくねとか、そういうことが入ってるので、連絡もね来るしね、なんかもっとね安心できる何か材料、フリーでもらいましょうか。この宇宙のカードもね、悪いカードじゃなくてすごくいいカードなんですよ。奇跡を起こすために心をオープンにする準備をお相手がしているし、あなたもその準備をする必要が出てくると思います。これから起きる奇跡のために今距離を置いて俯瞰して自分自身の心を見ていたり、あなたとのことを見ていたり考えていたりっていうことがあるんです。これから起きる奇跡のためにっていうことね、お相手も予想していなかった、諦めかけていたようなことが叶うっていうことで捉えるといいんじゃないかなとも思うんですよね。そうですね、強化するところ、もう少し見ていきましょう。チャクラも関係してきているので、チャクラも少し取り入れていきながら見ていきましょう。ご自身の願い事を満たすことに今すごくあなたは、パワーを注いでいる、エネルギーを注いでいるのかもしれないので、そうですね、注ぎすぎてるわけじゃないんだけれども、そこに一点集中しているかもしれません。どうして連絡くれないのかとか、不満に思ってることとか、多分溜まってるものとかがあると思うので、それを発散させていくといいんじゃないかなというのが出てきています。今自分自身好きになれていないとか、我慢をする癖があるとかっていう方は、今その第二チャクラといってこのオレンジ色のチャクラが弱まっている可能性があります。なので今そのいろいろと負の感情に飲まれてしまっていて、自分を好きになれない方っていうのは、美味しいものを自分自身に与えてください。美味しいものっていうのは食べ物でも構わないし、好きな時間、自由な時間、リラックスできることとか、楽しいこと、遊ぶとか出かけるとか、自分の心に栄養を与えてくださいっていうことですね。食べ物ももちろんそうです。栄養のあるものだけじゃなくて、好きなもの食べるとかね、そういうこともしてくださいねって。そうすると第二チャクラが活性化されていきます。
第3チャクラ、ここね、対策のところがここのカードで、カップの点ですごく良いカードなんですが、チャクラで見ていくと、ここは第3チャクラ、黄色になっていきます。あなたの思い、そして心とつながるチャクラでもあります。恐れを表している場合もあります。ここのチャクラが弱い方っていうのが、今自分が何をやりたいのかがわからなくなっちゃってる。そして何が嫌なのかわからなくて流されやすい状況でもあるよってことを教えてくれてるんですね。第3チャクラを活性化させていくためには、自分がどうしていきたいのかっていうのをはっきりと確認していくことが必要でしょうっていうのがあります。こちらにもありましたね。瞑想することっていうのが具体的に出てきます。リラックスするとか、今に集中するとか、あとここのカードっていうのはつながり合う喜びを表しているので、これを意識する。何をしたいの？お相手と仲良く話したい、連絡取り合いたいっていうことを考えてリラックスして待つっていうのもいいと思います。はい、どちらか今当てはまる方を取ってみてください。そしてフリーでもらうメッセージと、あとルノルマンカードもね、もらっていきましょう。こちらも今フリーでもらっていきます。ではこの2枚でもらっていきましょう。まずオラクルカードは恐れを表すカード、そしてルノルマンカードは犬を表すドッグですね。犬のカードですね。なんか約束すっぽかされちゃったとか、そういうことでしょうか。延期になっちゃったとか、いつ連絡くれるのか曖昧になっているとか、いついつ会おうねとか、デートしようとか、連絡するねって言われたのが延期になっているとか、あれいつなんだっけみたいな状態になっていて、それが怖いとか、あと先の約束ができないから怖いとか、そういうことをあなたが考えているんでしょうか。お相手との信頼関係において不安を感じているのかもしれません。フリーメッセージなんですが、恐れと、あとパートナーシップを表す犬のカードが出てきました。そうですね、このあたりが今あなたに伝えたいメッセージとして入っているので、今そのアドバイスいろいろとお伝えしたので、できることからやってみてリラックスしながら取り組んでいきましょう。お相手との信頼関係をどう育んでいったらいいかわからないというか、怖いのかもしれないですね。また連絡取れなくなったらどうしようとか、次はいつなんだろうとかね、あと自分がお相手のパートナーじゃないんじゃないかとかね、本命じゃないんじゃないかとか、そういうことでこの信頼関係の間であなたが恐れているものがあるかもしれない。それはそのお相手が離れているような感じてしまうから、余計一層ね、自分じゃないのかなっていうふうに思うかもしれない。もう一度見つめてみましょう。お相手から連絡来て、そして2人で共有し合うお気持ちっていうのを感じると、また見方とか考え方が変わっていくと思います。今のままだと抱え込んでいるものが多くて、ワンドの9ですね。なんというか、いろいろと溜めてるんじゃないかなっていうのがあります。構えてしまっているとか、そうですね、臆病になっていたりとかしていてっていうところもあると思うので、そこをうまく解消させるためのアドバイスっていうのも取り入れてください。はい、ではお選びいただいたオラクルカードからのメッセージです。ゴールデンライト、黄金の光を表しています。お相手との間に時間という距離を感じるかもしれませんが、あなたは自分の心に耳を傾けて、そしてお相手と距離が近づくまでじっと耐える時間が出てくるかもしれませんが、それを受け入れてください。自分の心をゆっくりと開いていってリラックスしていきましょう。時間という枠にとらわれず、お相手との気持ち、つながる絆っていうところに目を向けてください。またお相手を待っている間に、自分の中の恐れているものや信頼しているものについて、あなたは一つの光を見出すことができるでしょう。瞑想することによって答えは出てきます。この黄金の光というのは、時間など関係なくあなたの心の中に存在しています。あなたは期限にとらわれていませんか？いついつまでにとか、いついつまでとか、その期間、時間、流れているものっていうのを今とらわれずに、自分の心の光を見つめてくださいというメッセージです。はい、黄金の光です。
ということで、今メッセージをお届けしました。お相手から連絡来るっていう風に出てきています。はい、この数字も参考にしてください。今回はあの人から連絡は来ますかということで、音信不通の方メインにリーディングさせていただいていますが、いつもね連絡取り合っていて、ちょっと連絡取れないんだよっていう方でもご覧いただくことができます。ぜひ参考にしてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、コメントや高評価、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは、あの人から連絡は来ますかということで、音信不通の方メインとしてリーディングさせていただきます。ですが、何日か連絡取れなくて心配なんですとか不安なんですっていう方でもご覧いただくことができます。ではよろしくお願いします。まずはそのお相手が連絡くれるのかどうかっていうこともそうなんですが、今現在どういうお気持ちでいるのかっていうことと、あとその連絡じゃあしようって思ってくれてるのかなとかね、そういう今の状況とかお相手のお気持ちっていうところを見ていこうと思います。なぜ連絡を今くれないんですかっていうところももらっていこうと思うんですね。まずはお相手の今の状況、お気持ちっていうところで、ラブオラクルから1枚もらっていきます。はい、こちらですね、忍耐のカードが入っています。まさしく耐えているとか、今耐え忍んでいることがあるっていうことなのかなと思いますね。動きたくても動けないとか、何か事情があるとかね、そういうことも入ってきます。まだそのお相手のこの心の中にね、宝石っていうのがあるので、こうキラキラしてるものがあるんですが、でもこの周りをね、なんて言うんでしょう、なんかこう硬いもので覆われていて、まだこれが全部剥がれていって綺麗なものが出てくるまで時間がかかるっていうのはあるんです。お相手の中でもタイミングを見ているとか耐えているとか、そうですね、連絡しないのはなぜなのかとかね、そういうお気持ちもね見ていきましょう。こちらの、チャクラウィズダムタロットさんからもらっていきます。すべて正位置採用です。シャッフルしてお相手の状況、お気持ち、そしてなぜ連絡くれないのかっていうのはカードが出て、もし必要であれば出していこうと思います。そして改善するところ、あとはこちらチャクラのカラーも表しているので、今必要なチャクラについてのお話もしていきます。では見ていきましょう。はい、こちらで出ましたね。そうですね、連絡来ます、お相手から。結果をお伝えすると。今、ちょうどタイミングが回ってくるというか、チャンスがやってくるよっていうのが現在のところに入っているので、お相手もタイミングを見ているっていうカードが出ていたから、やっと長いこと耐えていたことから抜けるとか、連絡するきっかけがつかめるとか、そういうことが入ってきます。間もなく願いが叶うっていうカードが入ってくるので、今回のテーマに沿って言うのであれば、連絡来るだろうっていうことが出てきています。あなたの願いが叶います。そして過去のところなんですが、ジャッジメントが入っているので、何度か連絡が途切れたとか、やり取りしていたんだけれどもね、連絡途切れちゃったとか、そういうこと何度かあったんじゃないかなっていうのも感じますし、あとはそのお相手の方でも何度か連絡しようと思ったんだけどできなかったんだとか、そういうことも入ってきます。どちらかかなと思います。そうですね、何度か途切れるようなことが繰り返しあったのか、連絡しようと思ってもなかなかできずにいて、やっと今タイミングをつかみそうなのかっていうところです。はい、この後見ていきましょう。少しこの距離とかっていうのも感じるので、それはその連絡頻度の距離じゃなくて物理的なことだと思います。お相手が少し遠くに住んでるとか、遠く離れたところに行ってしまったとか、そういう物理的な距離っていうのも感じますね。次のところへ先に行ってしまったんだっていうふうに、
そうですね、どちらかがあって、あなたが移動した場合もあるんですけど、お相手が遠くに行っちゃったとかね、出張とか転勤とかで離れちゃったっていう方もいると思います。中にはその海を越えてっていう風になってしまった方もいるかもしれませんね。海を越えたところに住んでいるとかあるかもしれません。でもお相手はこうコインのナイト、そしてあなたがコインの7番なので、あなたはそのお相手とこれからどうやって関係性を育んでいこうかって見直しのカードが入ってるんですね。改善と見直しです。今一度立ち止まってより良い関係性にするためにはっていうことで考えているし、今の現状じゃ満足いかないから、だからより良い関係性を育んでいきたいんですよね。そういうお気持ちがあるから見直してるわけです。はい、それをより具現化していきたい、形にしていきたいっていうことで、実際に連絡やり取りしたいし、それでどうやったらまた連絡やり取りできるのかなっていうことをあなたが具体的に模索していたり考えていたりっていうところはあります。一度連絡は来るんですけど、流れで見ていくと、もしかしたらまた連絡が途切れるようなことがあるかもしれない、波があるかもしれないんですよね。この方のサイクルというか、当てはまる方はですよ、お相手とこう途切れたりとか、また連絡続いたりとか、そういうことを繰り返している方は、連絡また来るんだけどまた途切れるかもしれないなっていうのが、またこの堂々巡りなような感じ、これがお相手のサイクルだっていうのは入ってきています。少しマイペースなところもあるんですが、でもそのあなたに対して連絡したくないとか、今音信不通で見ていますから、嫌いになったとかそういうことではないと思うんですね。この方の元々のペースなのか、または何か事情があって離れていて連絡しづらいとか、そういうこともあるかもしれません。そうですね。でもあなたが今考えていたり対策取ろうとしていることってすごく正しいことなので、自信持ってそのように進めてください。改善したいことがあるとか、あなたが伝えたいことがあるのかもしれない。お互いより良い世界を築き上げていくためにっていうことでね、伝えたいこと、前向きに考えていることがあるかもしれません。それをお相手と共有して取り掛かっていくといいと思いますね。あまり不安に感じずに。そしてそうですね、ここの最後のねカードがカップの7番なんですね。やはり何かと迷ってしまったりとか考えたりとか、頭の中でいろんなことを考えてしまうっていうカードなんですが、逆にこれ少しね、その不摂生とかそういうことも考えられるんですね。どうかな、そのお相手もそうかもしれないし、あなたもそうかもしれないんですね。生活の見直し、一度改善ね、それを行ってみてください。生活スタイル、2人の違い、夜昼とか日中働いてる休んでるとかの違いかもしれない、休日が合わないとかね、そういうことかもしれないし、単純に不摂生が今たたっているような感じもするので、このあたりの見直しをかけることだったり、または現実に目を向けていくことも必要ですよっていうのも教えてきてくれてるんです。少し迷い、考え、悩みとかね、そのようなところから抜け出すきっかけ、何か欲しいよねっていうところもあります。お相手もあなたもそれぞれのペースでゆっくりとやっていこうっていうお気持ちは変わらずあるので、あなたから見たらお相手がすごく遅いとかそういうことは感じないと思うんですよね。自分はすごくチャキチャキしていて早いんだけどお相手が遅いとか、そういうことじゃなくて、お互い歩み寄るペースが同じぐらいなので心地いいと思うんですよね。一緒にいて気持ち分かり合えるし、共感できる、お互いの気持ちを察することができるので、そしてお相手はナイトのカードなのでね、動いていくんですよ。お相手なりにゆっくりかもしれないけど、確実に動いてきてくれるっていうのがあるから連絡は来ると思います。そうですね、何かねお相手の中で突っかかってることとか感じてることがあるんじゃないかな。耐えているっていうカードが出てきたので、一回ねルノルマンカードでもらっていきます。お相手が今障害というか、この殻ですよね、忍耐のカードにある通り、このキラキラしたもの、自分の中の希望ですね、期待していることとか、この周りを取り囲っているグレーの壁、これは一体何を表していて、お相手は何について耐えているのかってことで1枚。
そしてここに対することでも1枚もらっていこうと思います。まずここで1枚と、ここですね、より現実へ向けて取り組んでいくためにっていうことで1枚もらっていきます。まず障害としてムーン、月のカードです。気持ちの切り替えとかそういうことも入ってきます。だから喧嘩しちゃって一回こう連絡途切れちゃって、でまたふと連絡来て仲直りしてとか、そういうことを繰り返している方もいるかもしれないし、あとその気持ちの整理が必要だっていう風に入ってくるので、お相手がね、そして今そのあなたに連絡することを抑えてるっていうところもあります。今そういう気持ちの切り替えができない、ロマンチックモードに入れないっていうことです。例えば仕事モードとか、今やらなきゃいけない生活に追われていて、ロマンチックなことのモードの方に入っていけない、スイッチが切り替わらないっていうのがあります。これなんでそうなのって、普通連絡できるよねっていうふうにおっしゃる方もいらっしゃるんですが、中にはね、人によっては自分の生活がいっぱいいっぱいだと連絡しなきゃとか返事しなきゃとか、嫌いじゃなくて連絡したいって思っていてもいっぱいいっぱいで 2,3 日空いちゃうとか、そういう方もいるんですね。で現に私もそうなんですよ。すごく大切で、もうこれは絶対返事しなきゃって思っていても連絡が途切れたりとか、途切れるというか時間が空いちゃったりするタイプなんです。私が自分の生活がすごくいっぱいいっぱいで、もうやらなきゃいけないことに追われていて、目まぐるしく時間が流れている間に 2,3 日経っちゃって、やっと落ち着いて連絡取れるとか、それまでの間にすごくね、どうやって返事しようとかっていうのを考えていたりとかするんですよ。お風呂の中で考えたりとかして、もう返事返さなきゃって、やろうってちゃんと思ってるんですけど、時間取れなくて、で次の日とか次の日とかになっちゃって、でもそれまでにはまとめるっていうのはやってます。その相手がね、私の返事しなきゃって思ってる相手がすごい長文で連絡来るので、それに対していろいろ考えることがいっぱいあってっていうのもあるんですけど、だからこのお相手もそれがあるのかもしれないですよね。まだロマンスはまだお預けよっていう。でもね、いずれその気持ちが切り替わったりとか、パッと戻ったりとかすると、じゃあ返事しようとかね、切り替えるようになっていくよっていうのが出てきています。時間に追われてるのかもしれないですね。なんかそういう感じもしてきます。ではここのカップの7番に対しては本のカードが入ってきました。はい、知識を吸収する、いろいろ情報を集めましょうっていうこともそうです。より実現化させていくために、現実を見ていくために情報を集める、またはなんかこう生活の乱れとかそういうことも考えられるので、なのでね、もしそれに当てはまる方は今一度生活を見直すためにいろんな情報、雑誌とかネットから情報を集めて、正しい情報がいいですね。生活を整えるとするんだったら一回健康診断に行ってアドバイスを専門家の方からいただくとか、そうですね、生活に関しての見直しをかけるんだったら情報収集、そして現実的にもっとお相手とどうやったらいい関係性になっていけるかなって、あなたが何かこう変えていきたいって思うことを実現化させていくためにも、ここは情報を集めていく必要があるねっていう風に出てきました。人から聞く情報じゃなくて、あなたが集めるんだと思います。自分で本を読むとか、専門誌とかね、情報をかき集めてくると思います。スマホとかを使ってより良い、どうすればいいかなっていう具体的な策を見つけてくると思います。そしてお相手から連絡来るでしょうっていうのが近未来でここにね入ってますから、本当はね連絡来ますかっていうことでこのエンジェルアンサーを出したかったんですけども、来るよっていう風にカップの9が入ってますから、そこに対してねエンジェルアンサーでも1枚もらっていきましょう。もう少し具体的にっていうことで、はい、こちらのカードです。パーフェクトタイミング、まさに今ですよって、運命の輪と一緒にね入ってきて、すっごく可愛いカードですよね。今なんだよって。
今まで考えていたこととか我慢してきたことをよく耐えてきましたねって、やっと今開かれていきますよっていうのが出てきています。素晴らしい。まさに今なんですよって、ようやく今開けるんですっていうことで入ってきました。あなたが今叶えたいと思っていることをまさに今このタイミングで変わる時なんですっていうのが出てきましたね。ウィッシュカード、願望成就のカードと、この運命の輪、タイミングがやってくる、そしてパーフェクトタイミングっていうのが入ってくるから、ここはかなり濃厚なんじゃないかなと思います。そしてここじゃあいつ頃連絡来るのかなってことで、トランプから具体的な数字をもらっていきます。でもお相手なんかこうロマンチックなことを考えてるのはありますよ。連絡するときになるべくロマンチックな方向に持っていきたいなとか、デートのお誘いってこともあるかもしれません。会いたいねとかね。はい、具体的な数字を見ていきます。4です。そうですね。これは4週間以内っていう風に捉えるといいんじゃないかなと思います。4週間だと1ヶ月ぐらい先ですね。今これを見た瞬間から1ヶ月ぐらい、1ヶ月以内か、4週間以内なので、または4のつく日だと思います。そうですね、4のつく時間っていう可能性もあるんですけど、14時とかね、4時とか、でもそれよりだったら早くても4日後なんですけど、でも4週間以内で4のつく日で捉えていただくといいかもしれない。4日とか14日とかね、24日とかだと思います。これをもしリアタイでご覧になっている方は1ヶ月以内なので、2月中にはとか3月以内には、3月になる頃にはとか、そういう感じでしょうか。で、そしてちょっとずれてね、遅れてみた方っていうのは4月に来るっていう風に捉えてもいいかもしれません。4週間以内だと思います。では、その他気をつけていくこととか、なんかこうチャクラのねお話もしていくので、このあたりもやっていこうと思います。そうですね、そのお相手マイペースだけどコミュニケーション取るのも好きだし、気が合う2人だと思うんですね。あまりいろいろとね深く考えないでくださいね。あなたの直感を大切にしてくださいっていうのもあります。パーフェクトタイミングも入っていますからね。まさにあなたが今やろうとしていること正しいよっていう風にお伝えした通りに、今このタイミング、この瞬間なんだよっていうのも出てきています。少し見直すこととかも、今あなたが考えていることもありますよね。2人の関係性だけじゃなくて、その他にも迷い断ち切りたいなとか、不安な気持ちもこれ以上抱えたくないなとかね、そういうこともあるかもしれない。なかなかこう起き上がって自分から積極的に立ち上がっていけないとか、不安と戦うのが怖いとか、そういうことかもしれません。でもそれに立ち向かっていくんだっていうね、強力な情報を手に入れようってこともそうかもしれません。そうですね、ここのあたりっていうのは、まずここは紫のカードなので第7チャクラになりますね。第7チャクラというのは頭頂部のあたりのチャクラのことを表します。目に見えない世界を通じて天とつながるチャクラと言われていますね。このチャクラが自分の頭の上と天をつなぐチャクラになってくるので、目に見えないエネルギーとか運だったりとかね、運って目に見えないですよね。タイミングとかね、ルーレットみたいに目に見えてガーってね来るんだったらわかるんですけど、いつどんなタイミングで回ってくるかわからない。だけどその自分の直感もそうですよね。ピンときたものってうまく説明できないし、形にできるのって言われたらできないから、何とも説明しがたいんですけど、でもあなたのピンとくる直感だったりタイミング、今なんじゃないかって思う、これこそ直感ですよね。それを大切にしてくださいって、今それを研ぎ澄ませようとあなたがしてるんじゃないのかなと思うんですね。見直し、改善、そしてこのね迷いから断ち切っていくためにっていうことで、だから自分がやろうとしていることを信じてください。それでいいと思います。紫色のチャクラに関しては、目に見えない力やエネルギーを信じる。そしてここですね、ここが対策のところで、コインの2番が出てきているんですね。で、これは両立とか2つのことを同時にこなしていくっていうこともそうだし、やっぱり生活習慣の見直しとかそういうことも入ってくるんです。で、生活習慣の見直し以外にもし
お伝えするのであれば、変化に対応していくために柔らかくしていきましょうとか、頭を凝り固まらせることなくね、柔軟に捉えていきましょう。不安でいっぱいとか、胸が苦しいとか、頭の中ぐるぐるするとか、そこから抜け出して柔らかく取り組んでいきましょうっていうのがありますね。流れに身を任せていくのもいいでしょう。今タイミングがやってきて、お相手から連絡来ると思うので、そうしたら今だっていう風な感じで進んでいくとかね、そのタイミングを自分で見る、柔らかくしとくっていうのも大切です。そしてここはオレンジ色のチャクラなので、オレンジ色は第2チャクラで、女性の方で言えば子宮のあたりの部分を指します。自分の欲求を満たすことに関わるチャクラと言われています。自分の欲求に対してストレートになれるかどうかっていうことで、今このチャクラが弱まっている方っていうのは、自分を好きになれていない、我慢をする癖がある、そして自分自身を認めてあげられない、自分を褒めてあげられないような癖がついてしまっている方なんですね。でどちらかに当てはまると思いますし、どちらも当てはまる方もいるかもしれない。でこの、第二チャクラを活性化させていくためには、自分の心に栄養を与えることです。食生活でもいいですし、時間の使い方でもいいし、リラックスできるように、自分がより楽しめるように、自分自身に栄養を与えるっていうことを意識されると、このチャクラが活性化されていきます。そうですね。なんか何事もね、うまくやろうっていう風に思わなくても大丈夫、できるっていう風にね、自信持つこともいいでしょう。より自分自身に栄養を与えて強くなってくださいって。だって今このタイミングだからねっていう風に入ってきていますからね。はい、もう連絡来なくてどうしようっていう風に思う日は終わりよっていうのが出てきていました。ではじゃあお相手のそうですね、なんかね、お誘い来そうな感じもするんですけど、耐えていたことって結局何なのみたいなことも少しもらっていきましょうか。お相手ね、ノルマンからもらっていきましょう。お相手忍耐。それはね、原因がはっきりと分かっている方は、お相手はタイミング見てるよっていうカードなので、そういうことなんだろうなっていうふうにピンとくる方もいるでしょうし、紙のカード、そうですね、解決を表すカードなんです。はい。なので、そうですね、自分の中でやっぱりタイミングかな、お相手の中でなかなかあなたに連絡するタイミング、きっかけっていうのを見失っちゃったっていう方もいるだろうし、その原因があってね、何かあって何回かやり取りしようとしたんだけどうまくできなかったとか、連絡したけど繋がんなかったとか、すれ違いがあったとか、喧嘩しちゃったとか、何か原因が分かっている方っていうのは、お相手ね、その原因を今抜け出すきっかけ、鍵を見つけて扉をガチャッと開けて、もうここですよ。タイミング、パーフェクトタイミング、チャンスをつかむ時がやってきたっていう風に、このカードもね、チャンスをつかむ気を伺ってるっていうカードだから、それまではずっと耐えてきたんだけど、やっとそれから抜けるんだっていうことですね。やっと解決策が見つかったとかね、お相手の中で心を開くことができるとかね、自分の気持ちを素直に伝えられる、しかもロマンチックにっていう風にね、なっていますから、はい、待ってみてください。では、お選びいただいたこちらのカードからメッセージをもらっていきましょう。オリオンの剣というカードです。このカードはあなたの心の中を見てください。今、あなたの心の中にいくつかの悲しみがあるかもしれない。だけれども、それはこの神聖なるオリオンの剣によって悲しいことをすべて振り払っていくことができます。そして本当に大切なことを振り返ることで、あなたの中で意味あるもの、これらを大切にし、そうでないもの、そうでなくなった悲しいこととかは全て手放していくことができます。その手放すものですらも自分の一部だったんだという思いを込めて手放していきましょう。物事は常に変化し変わっていくものですが、決して止まることはありません。絶えず動いています。すべては回転しているんだっていうことを感じてください。まさにこの運命の輪とも似ていますね。物事は常に動き続けている。変化し続けている。人生は常に流れている。決して止まることはないって。
だからあなたももういらなくなった手放せるものを手放して、そして大切なものを大切だって思えるようにしましょうっていうオリオンの剣からのメッセージでした。はい、常にね流れているんだってことを意識してくださいねって。そして絶対このパーフェクトタイミング見逃さないようにしていきましょうっていうことで、しっかりとつかめるように対策してくださいね。今回は音信不通のお相手、その方から連絡は来ますかということでリーディングさせていただきました。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは音信不通の方メインでリーディングさせていただきます。音信不通のあの人、お相手から連絡は来ますかというのをテーマに見ていきます。よろしくお願いします。そしてこちらは連絡取れなくなってまだ数日なんですとか、その方でもご覧いただくことができます。ではチャクラウィズダムタロットさんから、お相手が連絡してこない理由とかそういうこととかも見ていこうと思います。お相手の現状、お気持ち、なぜ連絡してくれないのか、そして連絡は来るのかどうかっていうところももらっていきます。そしてあとはラブオラクルからお相手の今の現状とか今あなたに伝えたいこととかでもらっていきますね。まずはタロットを展開します。はい、そしてラブオラクルからももらっていきます。お相手の今の現状ですね。そしてそうですね、3番の方深掘りするかもしれません。お相手のまず現状を見てからにしましょう。今の現状ね、迷いのカードが出てるんですね。なのでお相手の中で何か不安や迷いとかなんか恐れとかね、いろんなことを考えているっていうのがあります。そしてお相手の現状で回復のカードが入ってるので、今休んでるよっていう感じですね。だからなぜ連絡くれないのっていうことに対してはもう単純に疲れてるからっていうふうに答える人もいるだろうし、あとその時間を置いてね、ちょっと一回休ませたいんだとか、返信するためにね、寝かせてから返信しようっていうふうに考えているお相手もいると思います。でも純粋に今体力限界ですとか、この人には今回復する時間が必要なのでっていうのが出てきています。そうですね、今限界を感じてるっていうのがありますね。この体力的な問題ねっていうことで出てきているんですね。じゃあ連絡来るんですかっていうことに対しては、ここね少しね深掘りしたいと思うんですよ。なぜかというと、ここお相手のところでラバーズを出してきてて、で近未来カップのクイーンなんですが、なんかね連絡来そうな感じなんですよ。でもそのラバーズっていうのは一つの意味として選択を表す場合もあるんです。そして今の現状が迷いのカードなので、迷いとか選択肢がたくさんある中からお相手が一つに決めるっていう風に選択するっていうことなのかもしれないですよね。なのでもう少し深掘りしたいので深掘りをお願いします。そしてまずそのタロットもう1枚ね出しましょう。お相手のラバーズに対して1枚、そしてその近未来のカップのクイーンに対しては違うカードからもらっていきます。お相手のラバーズに対して1枚もらいます。はい、カップの2番。すんごいシンクロしてますね。なるほど。では、そうですね、お相手が今
あなたに感じてる思いっていうところで1枚もらっていきましょう。ラブオラクルからもらっていきます。あなたに対してどういうことを思っているのか。ラバーズのところでね、カップの2番が出たので、選択ではなくて、選択もね、あるかもしれないんですが、選択よりも、やっぱりね、パートナーシップ、ときめき、つながりっていうことが意味合い大きくなりました。あなたのことを思っているのでは。あなたに対する思い、安全な場所、パートナー、これね、パートナーも表しているカードと安全な場所で、グループの中にはいるんですけど、安心して過ごせる場所としてね、捉えてください。パートナーがいらっしゃる方は安心できる関係性を築くことがお二人の絆を安定させることにつながっていきます。本当の気持ちを伝えていないのであれば、お相手は伝えていこうっていうふうに思っていますし、ありのままの自分を見せていこうっていうふうに思っていると思います。そうですね、お相手から連絡来るんじゃないかなと思うんですよね。あなたのことについて安定した関係性を求めているっていうお相手のお気持ちを出したので、でも今は回復したいっていう風に出てきているんです。少し時間がかかりそうな感じもしますが、でもお相手は絆っていうところを感じています。では、お相手から返事来ますか、連絡来ますかっていうところでもらっていきます。でもすごいですよね。ラバーズにカップの2番出てきたのがうわーって思ったんですよね。はい、豊かさのカード、豊かさを受け取りましょう。連絡来ますね。豊かさを表していて、あなたが手にこのゴールドを持っている、降り注いでいますよっていうカードです。あなたのもとへ幸運というか、そのタイミングが、豊かさのタイミングがね、やってくる時が来ましたよってことを教えてきてくれてるのかなと思います。これは対策のカードで、コインのエースで、あなたがチャンスをつかみ取る。あなたが新しく始めていくんだ。そしてそれは現実的に豊かさを求めていくものであり、あなたを満足させるものになるでしょう。新しい始まりですね。連絡が来ることによってまた新しいスタートを迎えるのかもしれない。ようやくここで実ったっていうふうに思う方もいるかもしれませんね。乗り越えたんだっていうふうにね、思うかもしれません。今この豊かさをあなたが両手を広げて受け取る時ですよ。だけどそれはでも今、まさにこの今ではなくて近い未来なんですね。の時にあなたはしっかりとそれを受け取ってください。豊かなものを受け取ってください。カップのクイーン、お相手から連絡来ると思います。なぜ私が渋ったのかっていうと、お相手ラバーズ出ていて、その迷いの中何か決めようとしている可能性の方が高いのかなっていうふうに考えたんですけど、それはこのカップの2番、パートナーシップやつながりが出てきたので、これは選択っていうよりはもう本当に純粋にあなたを好きだとか愛してるとか、パートナーとして絆を感じてるっていうところに、ここは落ち着いたのです。なので連絡来る可能性が高いなっていう風に見方が強まっていって、で念押しであなたのことどう思っていますかっていう風に聞いたところ、安定した関係性を求めている、安心して自分の素をさらけ出せるような、そんな関係を求めているっていうところが出てきた。不安とかね、恐れとかそういうことじゃなくて、安心できるような関係性でいたい、ほっとねくつろげるような、そんな時間を共有したいっていうのが出てきたので、じゃあこれはもうあなたのことなんじゃないかっていうことで、さらにダメ押しで、エンジェルアンサーカードで連絡来ますか来ませんかってことを尋ねたら、豊かさを受け取る時ですよっていうことが出てきました。そして対策のところにもコインのエースが入ってましたね。ここね、先ほどもお伝えした通り、今あなたが掴み取る時なんですっていうことですね。お相手がここ、あなたがここなんですよ。マジシャン。マジシャンっていうのは今まさに
始めていくんだっていうことですね。作り上げていくんだ、形にしていくんだ、あなたの力でとか、あなたが、使えるものすべて使ってこれから動かしていくんだ、流れを変えていくっていうふうに捉えてください。うまく立ち回っていくことができるでしょう。上手に器用にやっていけますっていうふうに出てきています。お相手と2人で始めていくのかもしれないし、あなたのからきっかけを作っていって物事が動いていくのかもしれない。ただ今のお相手、現状として回復のカードを出しているので、なんで連絡くれないのかって言ったら、ちょっと休みたいっていうのが出てきてるかな。一人の時間を大事にしたいとか、その時間を使って今回復させているっていうところがあるので、心身どちらかのバランスを崩している可能性が高いんじゃないかなと思いました。ただあなたのことを大切にしているんだっていう思いは強くこの2枚で出てきていましたね。はい、そうですね。ではノルマンカードでもらっていきましょう。こうやって見ていくと、ここに力のカードが出ているので、お相手と寄り添っていく流れになっていくんですが、でもね、忍耐することも必要になってくるよっていう忍耐を表す力のカードなんですね。優しく包み込むようなお気持ちでお相手に接してください。時間がかかるかもしれませんがっていうことで、ノルマンカードね、これ1枚ちょっと1回しまいましょう。やっぱりまだ質問してないし、ノルマンカードでお相手の今の状況、なんで回復が必要なんですかっていうところをもらっていきます。なぜこの人は回復が今必要なのか、その原因になっているもの、ライダー1番、お相手がなぜ今回復が必要なのか、これは騎士のカードなので動いていくっていうカードなんですよね。でもこれだけだと、これから動こう、そのために今力を蓄えているのか、それとも動きすぎて今疲れているのかってことで、でもポジティブなカードがずっと続いてきますね。コミュニケーション取りたくて仕方ないっていう風に入ってきます。あなたとコミュニケーションを取りたい。そして関係性を見直してるっていうのもあるけど、お相手の願いを叶えたいっていう風にポジティブなカードが入ってきています。ノルマンカードはここまでにしときましょう。かなり前向きな気持ちで今捉えてくださっているので、原因のことを探っていっても前向きなカード、ポジティブなカードが続いて出てくるので、自分たちのより良い関係性を築いていくために今必要な回復なんだっていう風に捉えてねっていうようなメッセージにも感じます。コミュニケーションを取っていきたいっていうのはここ出てきていますね。お相手の方から動いていく、自分から動くっていうライダーのカードとコミュニケーション。でもそのコミュニケーションの仕方とかの見直しっていうのはかかるかもしれません。頻度だったりとかね、回復のカードも入ってるので、例えば時間をすごく削って夜遅くまで連絡し合うとか、そういうことはもうセーブするんだけど、でもこれからもゆっくりと関係性育んでいこうねっていう風に言いたいのかもしれないし、もう単純に今疲れていて仕事しんどくてって休んでるんだけど、元気になったらもうすぐにでも会いに行きたいよっていう風なことを伝えたいのかもしれません。はい、ここね大事にしてください。現状はちょっと悩んでいたり迷っていたりどうしようかなっていうところのお相手の本心ってところここ出てきているから、そこから決めて動いていくんだと思います。なんでどうしようかなって思っていたら、ここ回復のカードが入ってるからです。心身のことだと思いますね。そしてあなたからも働きかけていけることがあると思うし、もう自分の中で見つけてると思います。あなたがじゃあ私どうすればいいのっていうことでアドバイスもらっていくのと、あとじゃあいつ連絡来るのっていうことでももらっていきましょう。で、具体的なナンバーをトランプからもらっていきます。でこれからもお相手に寄り添っていく、愛の強さで乗り越えていこうねっていうこともそうなのかなと思います。十分あなたの方もポジティブなカードで強いカードがここ出てきているので乗り越えていけると思うんですね。はい、13ですね。ちょっと早い13なので13日後なので2週間前後ぐらいだと思います。今これを見た瞬間から2週間ぐらいだと思いますね。もしくは13のつく日だと思います。このあたりでしょうか。早くても
13日より早い、13のつく日か13日後、2週間前後、ちょっと早まったとしても10日ぐらいだと思いますね。1時間後とか2時間後とかそういうことじゃなくて、日数はかかると思います。13日、2週間っていう風に捉えてください。そしてあとこちらチャクラウィズダムオラクルでチャクラのカラーがカードそれぞれに出てきているので、今重要な、チャクラのことをお伝えしますね。あなたに今必要なチャクラの色は赤とオレンジ、この2色かなと思います。でまず赤からねお伝えします。赤いチャクラっていうのは第一チャクラですね。これはちょうどお尻の間ぐらいですね。お尻の部分あたりの部分を指します。ルートチャクラです。体を通じて自己認識の手助けをするチャクラと言われています。肉体そのものを表しています。今その第一チャクラが弱まっていると、他人の意見に影響されたり自分に自信が持てないということが出てきます。そしてこちらが第二チャクラです。第二チャクラというのは女性であれば子宮のあたりを表しているところですね。場所としてはカラーはオレンジ。自分の欲求を満たすことに関わるチャクラと言われています。欲求に対してストレートになれるかどうか、豊かになっていけるかどうかっていうことを表しているカード。自分が楽しいと思えているかどうか、欲求に素直になれているのかどうか、ここが今バランスどうかなっていうことで見てください。強くなりすぎているのか弱くなっているのか。もし弱まっていて自分のことを好きになれない、我慢をする癖が出てきてしまった、そして自分自身楽しいって思えないっていう方は、自分自身を楽しいと思えるようなことを自分に与えてあげてください。美味しいものを食べる、栄養のあるものを取り入れる、心の栄養、体の栄養、そして楽しい時間を過ごすとかね、友達と遊んだりするとかしてリフレッシュして活性化させてください。今この第1か第2どちらかのチャクラが弱まっている可能性があります。心当たりのある方は当てはまる方のチャクラを活性化させてみてください。この第一チャクラは自分の土台となるようなチャクラでもあるから、基盤が揺れているっていう風にね、なんかグラグラしてるっていう風に感じる方もいるかもしれない。なのでしっかりと地に足をつけて踏みとどまっているとか、踏ん張って立っていくっていうのを意識されてもいいかもしれないですね。しっかりと自分の中に芯を通していくんだっていう風に思う気持ち、それだけでもいいと思います。はい、ではもう少し具体的にアドバイスお願いしますということで、3番の方ではラブオラクルからあなたにアドバイスをもらっていきましょう。強くお相手は思ってくださってると思うんですね。ここカップの2番とラバーズ、はい、で連絡来るかどうか、遠い、近い未来、ごめんなさい、近い未来、近未来でカップのクイーンが出てきていて、愛情をお互い受け取り合うんじゃないかなと思います。あなたに対するアドバイス、贈り物のカードです。まさにマジシャンにぴったりのカードが出てきましたね。あなたがお相手に何か手渡す、プレゼントする、言葉かもしれないし、形のあるものかもしれません。お相手の心に通じるように、あなたのあふれる愛を伝えていきましょう。気持ちを伝えるということは、自分の気持ちを改めて自分自身が知ることにもなります。あなたの恋のムードや愛する気持ちを高めて、湧き上がる愛を実感する機会になります。はい、あなたの気持ちをお相手に伝えていきましょう。手料理やロマンチックなデートプランなど、いつもと違うことを計画して、その考えている時間、その過程を楽しむっていうこともいいでしょう。あなたの愛をたっぷり詰め込んだ贈り物で、お相手とかけがえのないひとときを作ってくださいね。気づいていってくださいっていう風に伝わってきますね。お相手に贈り物をする、または逆にあなたが贈り物を受け取る側になるかもしれませんっていう贈り物のカードでした。このマジシャンのカードも、0から1を生み出す、あなたはできるよって、何でも作り出していくことができるスタートラインだった、さあこれからだよっていう風なカードなので、あなたのお気持ちも今前を向いている状態なんじゃないかなと思うんですね。前を向きたいっていう思いが強かったりとかね、
この状況を変えていきたい、連絡待つだけじゃなくて自分から前向きに何かアクションしようかなっていうふうに思ってると思うんですね。それをやってみてくださいねって、そして豊かさを最終的に受け取りましょうっていうのが出てきていましたね。はい。そしてお選びいただいたこちらの、カードからメッセージをもらっていきます。これは悲しみも愛していきましょうっていうカードです。今まで過去たくさん悲しいこととかも経験してきました。ですが、その悲しみもあなたの一部であり、今現在のね、あなたを作り上げているものでもあるんです。はい。あなたが今まで生きてきた一部です。あなたが感じてきた悲しみも大切に、これからも感じてください。そしてあなたが必要じゃないと思うのであれば、その古くなってしまった悲しみ、もう大丈夫って思ったものは、そっと水に流すかのように、ふっと息を吹きかけるかのように、さらっと流していきましょう。大切だったよ、ありがとうっていうことで。はい。悲しいことは悲しいだけで終わるんじゃなくて、これも自分の一つなんだっていうことで受け入れて、そしてふっと優しく話していくっていうようなことを繰り返してください。だけど忘れないで、その悲しいことも今のあなたを作り上げている一部なんだよっていうことです。はい。悲しみに暮れてばかりはいないよっていうことで、でもすごく前向きに取り組んでらっしゃるあなたの姿っていうのが見えていますから、諦めないで前向きに取り組んでいこうっていう姿勢ですね。これをすごく大事だから、これをね、どんどんと活かしていってください。いいですね。お相手から連絡来て、そして忍耐のカードがここに来てるから、なんかこう待つとか、一緒に2人で寄り添っていく時間、耐えていくことも必要になってくるかもしれないけど、2人が安定した関係性を築いていくまでね、時間がかかるかもしれないけど、でもそれでも取り組んで粘り強く諦めずに進んでいくんだっていう風に捉えてください。今回は音信不通のお相手、あの人から連絡は来ますかっていうことで見ていきました。お相手は連絡くれない理由として、今回復してるからだよっていうのが入ってきました。全体的に前向きな感じで入ってきていて、現状が迷いのカードなんですけど、でもそこから抜けてすごくここから発展していくと思いますので、この13っていう数字をメモしておいてください。これからもリーディング動画を投稿していきますので、よろしかったら高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。今回のリーディングは以上となります。いかがだったでしょうか。音信不通の方メインでリーディングさせていただきました。あの人から連絡は来ますかっていうことを取り上げていきました。連絡来ないのはなぜなのか、いつ連絡が来るのかっていうことで見ていきました。はい。で、今全部取り終えて、率直な感想を申し上げますと、全体的に良い結果だったのではないかなというふうに感じます。はい。というネタバレになっちゃうかもしれないんですが、はい、それぞれのメッセージ、オラクルカードからのメッセージもあったかなと思います。はい。ぜひお受け取りください。そして、1番さんはね、黄金の光、自分の癒しが今必要になってくる、自分の心の光、見つめてくださいっていうメッセージ。そして2番さんっていうのは、そうですね、オリオンの剣ということで、あなたの心の中を見つめて真実を見ていくとか決めていくとか、そういう意味もあります。3番さんは悲しみも愛していく、悲しみですらも愛していくっていうメッセージがありました。そして今回は、また3択でこちらのラブオラクルカードさんからメッセージをもらっていきます。今具体的にあなたの心を癒す方法としてもらっていきましょう。今回も3択でやっていきます。お好きなカード1枚お選びください。なかなか相手から連絡が来なくて苦しい、不安、寂しい、どうしようっていう風にね、思っている方もたくさんいらっしゃると思います。この動画をご覧いただいているということは、音信不通、連絡取れない、どうしようっていうことだと思いますので、セルフケアね、ご自身のセルフケアのために
今自分を癒す方法としてのメッセージをください。3枚出していきます。はい、3枚出していきました。こちらからお好きなものを1枚お選びください。直感で構いません。はい、今お選びいただいている間に少しだけ告知をさせてください。今現在ショート動画で1分間チャレンジと言いまして、60秒間の中で占ってほしいことを占いますっていうコーナーを設けています。ぜひこちらお申し込み者様募集しておりますので、占ってほしい内容もしございましたら、ショート動画のコメント欄にてご記入をお願いします。たくさんのお申し込みお待ちしております。1日1回基本的にショート動画を投稿する予定でありますので、体調悪かったりとかそういうことがなければ、滞りなければ1日1回投稿していきます。そして順番に取り上げさせていただいていますので、そちらをご了承いただいた上お申し込みください。はい、告知は以上です。では見ていきましょう。今回じゃあ右側から見ていきましょう。私今ね、どんなセルフラブすればいいのっていうことで、美しさ、すごい綺麗なカード、そしてそうですね、美しい、自分自身の心を癒すだけじゃなくて、美しいものを眺めるとか感じるっていうことが一番いいのかな。触れるっていうこともいいと思います。こちらのカードはね、メッセージをもらっていきましょう。美しさのカード、美しさお待ちください。こちらから抜粋してメッセージを読んでいきます。あなたとパートナーとの関係は美しい調和へと向かっています。パートナーやあなた自身を美しいと感じる瞬間が増えるかもしれません。2人で美しさについて語り合ったり、芸術作品を見に行ったりすると結びつきが一層強くなり、美に対する見方も豊かになるでしょう。はい、美しさはあなたがそれを見つけることで初めて生み出されるものです。そして美しさを感じている瞬間、あなたもまた美そのものなのです。身近にいる人々や環境など、あらゆるものに宿る美を見出して、人生に美と調和を呼び込みましょう。あなたが発見したその美しさからは、あなたが望む調和のための答えが見つかるでしょう。美しさを見つける訓練をすれば、もっと美に満ちた人生になります。はい、このようなメッセージが出ました。ぜひ美しさね、行動に取り入れてみてください。触れるとか芸術作品を見るとかね、っていうメッセージもありましたね。では次、真ん中をお選びいただいた方、安全な場所です。あなたが安心できる場所、安全だと思える場所やコミュニティ、お相手との関係っていうのを大切にしてくださいっていうカードですね。こちらもメッセージを抜粋してお伝えしていきます。安全な場所はあなたの内なる世界、つまり心の中にも作ることができます。いつでも穏やかさを取り戻せる静かな聖域を作って、心の泉を満たして癒しましょう。癒しが必要な時です。安心して過ごすことのできる場所を思い浮かべてみてください。そこはきっと愛で満ちていて、あなたを無条件で受け入れてくれる安全な場所でしょう。はい、このカードはそんな場所にいつでも帰ってエネルギーをチャージするよう伝えてくれています。周囲の人に素直な気持ちを伝え、ありのままのあなたを表現しても大丈夫ということを思い出してほしいのです。はい、神聖なあなたの居場所に感謝を捧げていきましょう。というメッセージが出てきました。安全な場所。では次、左をお選びいただいた方、忍耐のカードです。はい、忍耐もメッセージをお伝えしていきます。あなたの願いが現実になるまでにはまだ時間がかかりそうです。もどかしく感じるでしょうが、今は物事を急速に進めないようにしましょう。答えはすぐに手に入らないかもしれませんが、時間をかけて辛抱強く取り組んでください。あなたが置かれている状況を観察し、現実を受け入れていきましょう。冷静になって一歩ずつ着実に進むことを選んでください。宇宙に存在するあらゆるものに独自のリズムがあり、物事が動くには時間とタイミングが必要です。より良い状況がやってくることを準備しながら根気強く待ちましょう。四季の移り変わりを止めることはできないように、すぐにはどうすることもできないこともあります。でも、がっかりしないでください。今はあなたの成長のために必要な時間なんです。
自分を見つめて必要な学びを深めていきましょう。魂の声に耳を傾けて一歩ずつ歩みを進めていけば、いずれ想像を超える展開がしかるべきタイミングで訪れます。目標を達成するまでのステップをもっと小さく細かいものに設定していきましょう。決めつけていることを手放して可能性を柔軟に受け止めていきましょう。はい、輝きを強めていく宝石をイメージしましょうっていうメッセージがありました。こちらも参考にしてください。忍耐のカードですね。ただその硬い殻の中に輝いているキラキラしている宝石がちゃんとあるからねってことを伝えてくれるカードです。はい、こちらは宝石をラッキーモチーフとして持ち歩くのもいいかもしれません。キラキラしたものね。ということでメッセージそれぞれ出していきました。いかがだったでしょうか。ぜひお相手から連絡来て、じゃあその後どうしていくのか、どう発展させていくのかっていうところに目を向けてみてください。それでは本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。